続いては水曜日恒例の部活中継に参りましょう。今日リポートを届けてくれるのはこちらのお二人、ネイビーズアフロです。今日はね、神戸マラソンに関わる部活中継ということですので、早速呼んでみましょう。ネイビーズアフロの皆川さんと端尻さん、よろしくお願いします。冬が日に日に早く、太陽を地平線の向こうへと誘っていきます。皆さんこんばんは。渋い挨拶。あ、ちょっとテンション間違えましたら。部活紹介びっくりしちゃった。元気に行きましょう。どうもこんばんは。そう、これこれ。こんばんは。お願いします。お願いします。さあ本日はですね、三影高校に来てるんですけれども、はい、以前はですね、はい、キノコ部をこちらで紹介しましたが、うんうんうん、前はあっち行きましたけれども、本日はこっちのグラウンドの陸上部に行きたいと思います。陸上部でございます、うん、はい。さあ今まさに練習中ということで、こっちにもグラウンドがあるんですね。こっちはね、サッカー部、ラグビー部、野球部が活動してまして、こっちに、さあこちらが、はい、三影高校の陸上部です。陸上部の皆さんですよ。練習してますね。まさに今、あ、スタートかな。よいしょ、ちょうどスタートする。はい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 、いや、さあこういう場所で練習してる皆さんですけれども、はい、さあちょっと話伺いましょうか、うん、はいはいはい、こんにちは。こんにちは、よろしくお願いします。さあお話をお伺いするのはですね、キャプテンの村井くんと青山さんです。よろしくお願いします。さて二人ともキャプテンということで、はい、はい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 、じゃあ皆川君に質問です。はい、ズバリ、三影高校陸上部の特徴とは何でしょうか。はい、日本の伝統を重んじるためにですね、陸上部ではなく陸ゼウ部と皆さん呼んでらっしゃいます。そんなポテンの部活じゃないんで。違いましたか、はい、すいません失礼しました。じゃあ村井君、じゃあ答えを教えてください、はい。三影高校の陸上競技は横にテニスコートだったりと、うん、平日もこっちでグラウンドで走りたいところなんですけど、うん、他の部活が使ってます。うん、だけどこの 60m か 70m って短い距離なんですけど、はい、タータンマットっていうその陸上の競技場にも置かれてるそういう走路を置くことによって質の高い練習ができています。なるほど、ちょっと距離的には短いですけれども、この設備整ってるんですね、はい。まあ、ちょっとスペースはね、陸上部にしてはかなり限られちゃってますけれども、はい、ちなみに2人の専門は何ですか。ハードをやらせてもらっています。ハードル、はい、そして短距離走らせてもらってます。短距離やってて、ちょっとね、練習 60m やったらね、なかなか限られたスペースやから。そうですよね、でもその中でも工夫してやってると、うん、そうです。なるほどなるほど、なるほどね。さあ後半はですね、うん、短距離以外の種目をどうやって練習しているのか、うん、そして陸上部がですね、ボランティアで参加している神戸マラソンについても紹介したいと思います、はい、それでは20分頃です。お楽しみに。お楽しみ。ここからは再び部活中継をお届けします。神戸マラソンまであと4日、今週は神戸マラソンウィークと題しまして、さまざまなマラソンに関わる話題をお届けしているんですけれども、今日の部活中継もマラソンにつながる話題ということで、うん、県立三影高校からお伝えしています。三影高校はね、先ほどネイビーズアフロのお二人も言っていました、うん、今年6月のキノコ部でもお世話になった高校で、はい、創立1941年、生徒数は936人という学校です。こちらの陸上部をご紹介しているんですけれども、またマラソンに、ね、関わる話題届けてもらいましょう。ネイビーズアフロの皆川さんと端尻さん、お願いします。はい、さあ本日はですね、三影高校陸上部からお届けしております。先ほどですね、お話を聞いたキャプテンの村井くんと青山さんが練習中みたいなので、ちょっと見てみましょう、うん、オンユアマークス。あれ、皆川くんがスターターやってる。おお、セッツ。おー、すごっ。おー、スターター。オンヨーマークス。なんか決まってますね。なんか様になってますね、スターター、うん、早いね、やっぱりキャプテンですから。セッツ。おー、普段こんなやってて、こんな風にね、練習されてるみたいですね。はい。さあ、皆川くん、どうでしたか。そうですね、母国語ではない掛け声でしたけれども、うん、割と流暢にできたかな。スターターの感想です。僕のじゃなくて、二人の走りの感想。本当にね、先ほどもお伝えしましたけど、この限られたスペース、時間で練習してるっていう、このけなげさというか、確かにね、本当そのやる気が随時伝わってきますね。なるほど。伝わりすぎても口が回ってないですね。口が回ってないですよ。さあ、この後ろ、短距離走のすぐ横でスタンバイしてる子がいるんですよ。はい、それでは、お願いします。
お、あ、うわすごい、すごい、だいぶ、え、ちょっとすごい、ちょっと来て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 、さあ走り高跳びのシュウエイくんです。シュウエイくん、これ今何センチ飛んだの？170です。170で言ったら僕です。はい、はい、今もシュウエイくん、ハジリくんの高さ飛び越えたのと一緒ですからね、うん、すごいすごいね。でもちょっと練習スペース限られてるよね、結構。確かに、うん、いつもこう工夫して練習してるんですか？はい、限られたスペースなんですけども、うん、その限られたスペースの中を精一杯練習してます、ね、もう本当はだってスタートブロックがすぐそばですから。本当に、はい、ちょっとじゃあ僕もちょっと行ってみましょう。行ける？宮川君も挑戦するんですか？はい、行きます。え、飛べたらすごいね、これ。気をつけて、気をつけて。来た、そっちかい。全然笑ってない、生徒さん。生徒さん全然笑ってない。方向が全く、あ、すごく遠慮がちの拍手。恥ずかしい。これ出してもいいって言うてまでスタンバイしたのに。どっち飛んでってんな。すいません。あ、シュウ君、今後の目標を教えてください。1m90cm 台で、あわよくば2m 台行きたいと思います。すごいな。だってもう100、僕より飛ぶってことですからね。すごい目標ですね。いや、ちょっとぜひ達成するので頑張ってください。頑張ってください。もういけるいける、頑張って。ありがとうございます。はい、さあ続いてはですね、はい、長距離種目、紹介したいと思います、ね。はいはいはい。花子ね、はい、さあこちら野高くんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はいはい、さあこれね、うん、こう、まあ、短距離の子がこのスペースを使って、はい、長距離のみんなどうやって練習してるんですか？うん、長距離はやっぱりあの放課後はサッカー部とか野球部も練習してるので、うん、外にある公園とかを使って練習しています。すごいね、御影の街並みがもう練習場内、うんうんうん、はあ、今映像が流れてますね、こうやってね、これは石屋川公園ですね、うんうん、石屋川公園で工夫をして、すごい、いやもう本当にね、ちゃんとこうみんなが工夫して、いやそうです、ね、場所譲り合って、はいはいはい、高め合ってるという、はいはい、素晴らしいですね。はい、野田君の、専門は何なんですか？5000m です。あ、5000m。はい、これもどうやって練習してるの？もうこれはもうさっきも言った通り、うん、外の公園で走ったり、うん、まあ、昼間はサッカー部とか野球部が使ってるので、うん、朝に早くに来てグラウンドを使って練習しています。めちゃくちゃ努力家やん。すごい、ここでやろうと思ったら8往復ぐらいしなかったな。ほんまやな、すごいね。いやいやいや、もうちゃんと工夫してね。さあ今後の目標なんかありますか？去年、あ、今年先輩が15分半ぐらいで引退したんですけど、僕も来年同じぐらいには15分半を超えたいと思っています。いけるいける。なるほど、はい、どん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 ね、あの、はい、朝の時間を早めて、はい、もう最終もう夜中の11時ぐらいから。大変ですよ。あんまりよろしく、寝る時間はあれへんの。体に悪い、体調管理が最終、はい、最終頑張ってください。はい、頑張ってください。ありがとうございます。ありがとう、野田君、本当に素晴らしい。皆さんすごいね。はい、さあもう一人長距離の部員さんに来てもらいましたけれども、ちょっと服装が違いますよね。何これ？今週末にある神戸マラソンでマナーアップ隊として私たち御影高校陸上競技部は参加します。うん、ボランティアで参加するということは、はい、太田さんも参加されるんですか？はい、これ何ですか、標語みたいな、はい、マナーカルタといって、うん、このマナーを注意として呼びかけて、うん、あ、裏表で違うんや。はいはい、で皆さんのマナーを守っていってほしいと思います。なるほど、やっぱ普段現役で走ってるみんながやるからこそ余計説得力がありますよね。はい、確かにね。あ、で当日も何か、はいはい、はい、そのスタートの後にはゴミ拾いをしていきます。すごい鏡ですね、本当に。いや、でも皆さん、このマナー部隊のみんなが仕事ゼロになる、うん、そんな神戸マラソンであってほしいなと僕は切に願っております。いいこと言うたな。うんうんうん、熱いな、なんか、はい、いやいや素晴らしい、日曜日楽しみですね。みんなの協力があって開催されるということですんで、皆さんも楽しんでください。よろしくお願いします。はい、さあ、はいはい、みんなもボランティアで参加する子いるんですか？全員で参加しますよ、皆さん。2年間ですね、東京マラソン開催できてなかったので皆さん初参加らしいです。初参加ということで頑張ってください。ね、走る子はいるの？神戸マラソン。いないです。走る子いる。じゃあもうみんながこう裏でサポートしてくれますんで、うんうん、はい、皆さんみんながこうなるべく仕事がなくなるように皆さんでマナーを守って素敵なマラソン大会にしましょう。はい、それじゃあキャプテン、はい、最後掛け声お願いします。お、はい、限界に挑戦。おー、頑張れ御影高校。わー
神戸マラソンってね、そうですね、これボランティアの方の支えがなかったら成り立たない大会なんですよね。で今年に関して言いますと、沿道での応援が自粛ですので、もうボランティアの方が多分ね、沿道にいろんな形で立ってらっしゃると思うんで、ランナーの方にとってはね、勇気づけられるんじゃないかなというふうに思いますし、ボランティアの方もね、例年以上にそういった役割も果たしてくれるんじゃないかなというふうに思いますね。声援は自粛でも一緒にみんなで作り上げているという関わり方はそれぞれですけれどもね、とても素敵な、ね、活動で参加される御影高校の陸上部を今日はご紹介いたしました。次週はですね、祝日で番組がお休みとなりますので、はい、その次ですね、30日水曜日に部活中継、芦屋学園高校のサッカー部をご紹介します。初めての選手権出場ですからね。多分盛り上がると思いますよ。どういった練習されているのかとかね、いろいろまたお伝えできたらと思いますが、中継届けてくれるのはブルーウェーブのお二人ですので、どうぞ。もうね、部員たちの勢いに負けないように頑張ってほしいですね。はい、楽しみなリポートで皆さんもご期待ください。それからこのコーナーでは引き続き、キャッチプラスで紹介してほしい部活動を募集して